こうした歴史の先人たちがしっかりと築いてきた歴史を、またその功績をしのぶとともに、私ども今日もありました西之表重要港は西之表港、これも非常に完備されました。健康と体力のそういうスポーツの基地にしたい。そしてロケットチームもございます。屋久島の自然遺産もございます。硫黄島の火山もございます。科学とか文化とか教育とか、あるいは歴史もございます。そういう基地にしたい。どうもありがとうございます。また来年も。どうも。皆さん注目、会場におられる皆さん、種子島の役員の皆さん、三島村の皆さん、それから隼人の船長さん、ご唱和をお願いいたします。ダンダンダン、はい、ダンダンダン、はい、ダンダンダン、ありがとうございます。Jehula